こんにちは、キキ動物病院です。この文鳥さんは、卵詰まりで緊急手術になったんですけども、今、無事手術が終わって、目が覚めるところですね。で、手術、こんな感じですね。で、お腹の中に卵黄が漏れてて、すごい腹膜炎が大変なことになってましたね。で、卵管もちゃんと、取って、で、お腹の中で、散らばってた卵ですね、っていうのも回収してっていうことで、これ今後ね、順調に回復してくると思います。